狐が人間に変身し、素敵な女性と恋をしました。春夏秋冬年間通して楽しい生活を送りましたが、ふと考えたら自分は狐だ。自ら身を引き、その彼女の行く末、幸せを見守るという恋の物語よ。では踊らせていただきます。夢舞台、夢花ごよみ。あなたが出ているその隙間。
今見ていただきましたが、そのお面どうしてつけているってよく聞かれます。これは愛の力なんです。そこに転がっているのは愛が弱かっただと思います。はい、本当にありがとうございました。